リアル脱出ホーイ。さあありくれた。このコーナーはリスナーの皆さんから私生活でリアルにあった脱出エピソードを募集します。どんな方法で脱出に成功したのか、失敗してどんな目にあったのか、リアルなエピソードをお待ちしております。早速お便りをご紹介していきましょう。クリステさん、静岡県の方です。私の母の話なのですが、北海道に行った際ある村に寄ったそうです。親とはぐれてしまった赤ちゃんグマが飼われていて、みんなで撫でていたそうです。すると突然赤ちゃんグマが母の友人の指をパクッとくわえてチューチュー吸い始めたのです。目をつむって夢中です。赤ちゃんグマを最初は可愛いねと笑っていたのですが、いつまで経っても指を離さず、すごい吸引力で振りほどくこともできず、おもちゃやミルクで気を引こうとしてもダメで、その女の子は困り果てて泣き出してしまったそうです。そしてついにはバスが出発する時間に。その後彼女がどうなったのかは母にもわからないそうです。そんなことある？母よ。これ本当の話ですか？まあでも、どうしたんだろう。最悪クマ連れて帰るしかないよね。埼玉県のゆうきさん。先日激辛ラーメン屋中本に行った時の話です。辛いものが得意な私、過去自称は、その店で一番辛いものに挑戦しました。注文したものが運ばれ、早速一口、あれ？思ったよりいけるぞと思い、二口、三口あたりで、この世のものとは思えない辛さが。そして半分くらい食したあたりで完全にお箸が止まりました。しかし、ドヤ顔で注文してしまった私、今更ごめんなさい、もう無理ですとは言えず、硬直状態。そして店を後に、食べ物を残してしまったのはとても申し訳なかったですが、九死に一生の脱出でした。これさ、あれ？なんだっけ？なんとか、タンメン、蒙古飯みたいなやつ。蒙古タンメン中本。ああ。なんかさ、名前はよく聞くし、お店も見かけるけど、あれが絶対無理だわと思って入ったことないんだけど、基本的に辛いお店なの？ああ、じゃあやっぱ無理だな。何が食べれんの？タンメンってことは、タンメンってこと？え？タンメンって何？野菜？うわあ、無理無理無理。野菜が無理。野菜足す麻婆？麻婆豆腐？辛い。あ、もうでも、もう、野菜でしょ？なんで野菜入れちゃった？いや、野菜がまずさ、無理でしょ？野菜がもう体拒否するもん、怒り。北極ラーメンが何？めっちゃ辛。北極ラーメンとタンメンは一緒なの？違うんだ。北極ラーメンは北極で食べられてるラーメンなの？は？じゃあなんで北極って言ったの？なんかもう全然わかんないけど、たまにやっぱあるよね。中華屋さんで麻婆豆腐頼んだらすごい本気のやつで、わ、これどうしようって思う時とかは、まあ、確かに正直ある。皆さんからのリアル脱出体験、たくさんお待ちしています。